爸爸，你介绍一下外面是什么跟什么连在一起啊？把手亚麻笔口连起来了。芝巴萨是什么颜色的？绿色，亚麻笔口是什么？蓝色。红色跟蓝色的你看到吗？哦，在录影啊。这台是什么？阿萨玛。红色跟蓝色的是阿萨玛。20番線山彦翼141号お待たせいたしました。山彦翼号まもなくドアが開きます。4号車です。20番ドアを開けます。我来录他开走好了。不过这边有一个人倒着。11号車から17号車は翼141号山形新庄行きます。戻り間違いないように翼151までに停車しています。仙台行き山彦の自由席は1号車から5号車です。新庄行きの翼号自由席16号車、17号車です。爸爸是打亚麻笔口。8号車だけど今そこは何号車？亚麻笔口开到刚刚那个巴掌开到地上吗？会吗？应该会有一些吧。它可能到某个地方就分开来了。哦，分开，那天分开有照到吗？有啊。等它开走。等车要开走啊。20番線電車は山彦翼141号仙台と山形新庄行きです。山彦翼のあと1分少々で発車をいたします。ご利用のお客様、20番線ご乗車に至りましてお待ちください。